米ハーバード大学の校内新聞ハーバードクリムゾンが旧日本軍慰安婦を自発的な売春婦と分析した同大学ロースクールのジョン・マークラムザ・イヤー教授の論文を批判している。校内新聞の社説が慰安婦女性に関するラムザ・イヤーの嘘は、深いところが腐っていることを表していると主張していることにはびっくりだ。このハーバードクリムゾンとは1873年に創刊されたハーバード大学の校内学生新聞。クリムゾンとはハーバード大学のイメージ色である深紅色を意味する。学生新聞としては米国で最も長い歴史を持つ。主に学部生250名ほどが共同編集者として活躍している。歴代編集者の中には後ほど世界的な有名人になった人も多い。米国大統領も2名いて、フランクリン・ルーズベルト元大統領とジョン・F・ケネディ元大統領だ。新聞社は大学の機関でもないし、大学からの資金援助も一切受けない自主運営システムである。編集人に150人の多数決で掲載となったとみられるこの社説はラムザ・イヤー教授が、非常に有害な歴史学ぶ的嘘を出版しているや彼の論文を出版する理由がないという表現も使っている。いずれもワーディングとしては北朝鮮の宣伝紙を連想させる表現だ。米国において学問の伝道といえるほどの名門大学生らがこのような反学問的な表現を使っていることには疑問を感じ、残念でならない。編集人はまた、ラムザ・イヤー教授の論文が学問の自由だという主張に対してラムザ・イヤー教授の論文は、他の意見というものとは違い虚偽情報を伝えるものだとし、そのため学問の自由保護領域に置くことはできないと主張している。しかし、編集人が言っているように他の意見なのか、虚偽情報なのかを判断するのは誰なのか。ガリレオが地動説という他の意見を出したとき、天動説を常識としていた勢力はそれを虚偽情報として断罪していた。学問も歴史も、問題提起とそれに対する反論、そして科学的な検証が繰り返されることで正しい方向に向かっていく。社説の掲載可否に関して、250人の編集人の中、3人が投票し2人が賛成したならばまだしも、250人が参加して126人が賛成したならば、そして、米国最高学部府の大勢の学生がこのような姿勢ならば、米国には未来がない。学問の自由をこのように簡単に踏みにじる姿勢なら、数十年後の米国は天動説の中世に戻ってしまうはずだからだ。クリムゾン紙は続けて基本的な事実に反する学術理論は、出版する価値がないとし、どんなアイデアでも危険で事実と合わなければ、破棄されるべきだということだと伝えた。基本的な事実に反するかを科学的に検証もせず破棄されるべきというのは、学問の依然に反文明の破壊主義だとしか言いようがない。慰安婦が性奴隷だったのか、自発的な売春婦だったのか、あるいは第三の状態だったのか、それはラムザ・イヤー教授の論文に対するこれからの学問的な反論の過程で自然に検証されていくだろう。学問の自由を話す研究者の論文に対して価値がない、危険だ、破棄されるべきと低俗な政治攻撃をすることは、148年にわたるクリムゾンの歴史と伝統、その先輩編集者たちの名誉、学術に対する冒涜にしかならない。論文には政治扇動ではなく、論文で反論すべきだ。